こんにちは、エソテマです。今日は、先週解けなかったオキアミと、久々に使用する、ナンバーワンチヌ2と、それに、先週使った、チヌカワ麦と、瀬戸内チヌの残りを、混ぜて使用します。いつもより、薪への量が多いので、今日は、どうでも釣らないといけません。今日のコンディションです。足元にうろうろしてるコブダイを発見。この日は午前5時半からの揚げ潮を釣ったのですが、正午の満潮潮止まりまで潮の流れが変わることはありませんでした。今日のタックルです。正午近くまで約5時間、クサフグ、ヒガンフグ、ウルメイワシと格闘します。エサ取りと同じような当たりでした。この引きがたまらないんですよね。
軽く45センチじゃなくて、45センチちょうどでした。まだ、のっこみの時期でもないのに、肛門が赤くなってました。唇の皮一枚にかかってました。一匹目が釣れた直後に、続けてヒット。チヌザオは、この曲がりの美しさが、魅力ですね。寒さと疲れで、腕が思うように動きません。この時期にしては、珍しく、小さなクロダイですね。32センチのクロダイを最後に、この日の釣りは終了。